WBA、IBF 無敗のチャンピオン同士によるライト級タイトル統一戦。至近距離での戦いならドーリン、離れて戦えばスパダホーラの予想の中、試合は序盤から激しい打撃戦に突入。劣勢だったスパダホーラが後半、地元の声援をバックに奮起、執念の追い上げで引き分けに持ち込んだ。WBC 世界スーパーバンタム級チャンピオンのホーリン、暫定チャンピオンのラリオス、かつて僅差で敗れているラリオスは雪辱を期して初回から積極的に攻めて出た。勝負を決めたのは右アッパー。その一撃がホーリンから抵抗感覚を奪った。次の瞬間、チャンピオンは一人になった。3年ぶりに王座返り咲きを果たしたドイツの雄バイエル、その前に突如現れた伏兵グリーン。スロースタートを切ったチャンピオンを挑戦者の強打が襲う。ダウン、またダウン。しかし殊勲を急いだグリーンの手からスルリと栄光は逃げていった。銃にとっては第二の故郷オーストラリアで初めての凱旋防衛戦。迎える相手は元世界スーパーフェザー級チャンピオンの古豪レイハ。慎重なスタートを切った中打が徐々に力の差を見せつける。そして6回終了後、鼓膜の異常を訴えたレイハが試合続行を断念した。次期世界チャンピオン候補と目されるホープコットが WBC インターナショナルタイトルをかけて元世界チャンピオンと対戦。初回に先制のダウンを奪ったコットはその後も馬さんの強打を外しながら快調に飛ばす。新旧交代を印象付けた一戦。世界タイトルをかけた注目のフレンチダービー、佐藤治を破ってタイトルを奪った技巧派メジクンヌにイラン出身のモンシュプールが挑戦した試合は序盤から挑戦者のペースで進行。クライマックスは最終回に訪れた。フェザー級最強の呼び声高い無冠の帝王バレラがノンタイトル戦で元世界チャンピオンのケリーと対戦。相手のサウスポースタイルとスピードに手を焼くかと思われたバレラだが、全く危なげなく勝利をものにする。盤石を印象付けた一戦。エル・テリブレ、 WBC 世界フェザー級チャンピオンモラレスが3階級制覇に向けて第一歩を記した試合。対戦相手はかつてのライバル元世界チャンピオンのエスパダス。モラレスは初回から積極的に仕掛けて出た。そして3回、右の強打が炸裂。ウェルター級 WBC タイトル保持者で WBA スーパーチャンピオンでもあるマヨルガと IBF チャンピオンスピンクスが3団体統一戦で激突。序盤はスピンクスのスピードとテクニックに出遅れたマヨルガだったが、中盤以降本領を発揮。しかし判定はスピンクスに。16度の防衛を誇る3団体統一チャンピオン死刑執行人ホプキンスと3度のタイトル獲得を果たしている WBA チャンピオンジョッピーが激突。スタートこそ相手のスピードに戸惑ったホプキンスだったが、徐々に底力を発揮。大差の判定勝ちを収めた。いやー、思い起こしましたね。思い起こしました。ありました、確かにいましたね。私もミゲールコット、そういえば新旧交代強かったなって私はモラレスがね、倒しに行ったという久しぶりのこうなんか力強い試合が、印象的でしたね。お二人はね、どんなところが印象に残りましたでしょうか。印象深い試合、まずこのようにまとめてみました。お二人にこれを見ながら語っていただきたいと思いますが、浜田さん、どれが印象ですか。私はですね、28位のですね、マルクス・バイエル対ダニー・グリーン、挑戦者のグリーンが2度倒して、それでノックアウト勝ち寸前のところで反則負けになったと。あれはね、無情ですね、試合はね。そうですけど、やっぱりこの挑戦者のダニー・グリーン、また出てくる選手ですね。そうですか。小泉さんはどの試合が印象に残りました。この21位から30位の中のですね、その試合でそのベストパンチっていうのはですね、私はオスカー・ラリオスがウィリー・ホリン、右アッパー、ダウンさせたあれだと思いますね。私はそのオスカーのあの右アッパーをオスカーと思います。それが言いたかっただけじゃなくて、それからですね、バサンと、その
ミゲルコット新旧交代ですね、はい、あれは印象的でしたね。なんかバサンのですねメキシコのバーさんも応援してたと思うんですけどね。まあ今日年内最後の放送ですから、無理してやってください、はい、応援してください。